ストラスあれ。ありがとうございました。よかったぞ。お疲れ。明日もお願いします。お疲れさん。はい、チャンプ出るんだって。応援してるわ。ありがとう。でもジャンプはやめて。恥ずかしいわ。全員やっつけちゃってお疲れ。ありがとう。一人くらいはやっつけるつもり。よっ。あ、またついてる。あら、どうしたの？喧嘩でもした？え？ああ、これですか？若い子がダメじゃない。ま、私もそっち系なんだけどね。何にしよっかな。あ、キャラメルシェイク。アームストロングさんですよね。知っててくれたんだ。今日のライブ。バース！アームストロングさんの娘さんですよね。バース？パパも捨てたもんじゃないわね。こんな若い子がファンだなんて。小さい頃から好きなんです。で、プロレスじゃなくって総合格闘技の。はい。面白い子ね。おい、酒くれ。酒だ。はい。デッド・オア・ライブに出るなら先輩としてスパーリングに付き合ってあげてもいいわよ。本当？嬉しい。アームストロングさんの娘さんとスパーだなんて。すぐ準備してきます。店長、今日もう上がります。さて、がっかりさせないでね。よし、頑張る。Get ready, fight! また再戦しましょう。姉ちゃん、酒くれって言ってんだろ。あらあら、さっきのお客さんついてきちゃったの？ちょっくらやるかい？よし、いつでもいいよ。Get ready, fight! やっ！
ったね。ちょっとブラッドさん、何やってるんですか？僕も入れてくださいよ。何ちょっと、あなた誰ですか？よし、タッグマッチやりましょう。よっしゃ。Get ready, fight!負けられない。あの人と戦うんだ。